俺の中ではやっぱ、うん、ユーフォーさんと奥さんの、うん、ユーフォー&マユ、うん、ユーフォーエット、うん、マユ、英語 A マユだね、あれと、そっち読まない T だから ET じゃなくて読まない T だから A だから、A ね、うん、あれ A だから、フランス語表記だから。俺なんかユーフォーさんのこと好きすぎて、うん、自分のイベントに呼んじゃったもん、ね、ありがとうございました。俺でも姉貴さあんまないっす。ちょっと眉と二人でさ、いいかなっつって、なんかすげえおしゃれでかっこいいバンド多いけど、うちなんか ドミニオンみたいな感じだけど、しかも鳥とか大丈夫なのみたいな感じで、二人でも。でもなんか多分、うん、ああいうそのミニマルとか、うん、ああいうその繰り返す系の音楽を多分みんな経験して、うん、その後多分いろんな音楽やると思うんですよ、うん、俺のその音楽シーン、うんうん、もうロックでもない、うん、ジャズでもない俺の中の音楽は、うん、なんかああいうやつらが大学ぐらいに集まって楽器、はいはい、集まって初めてで、なんかその後なんかやるのかやるのかみたいな、うん、なんか俺なんかそういうところにあの UFO さんたちがいてくれてめっちゃ面白い。そうやって言ってもらえると嬉しいけどね、なんか、うん、であのなんだっけ、あのバイオン三昧、バイオン三昧もう見てさ、もう嫁と二人でキュンキュンしててさ、キュンキュン、やったやった、これさ、青春時代にあそこを通ったんだよ、俺らも。なんか、いろんなものを探しながら、その、民族楽器っていうものに触れて、アイドルでこうセッションするんだけど、まあ、あの子たち見てるとさ、まあ、ちゃんとしたその民族楽器のプレイヤーじゃないから、民族楽器は買ったんだけど、ちゃんと習ってない。けど、自分の中でこういろんな開発をしたら、民族楽器をどうやって弾こうかっていう。だからなんか別に悪い意味いい意味じゃなくて、うん、あ、なんだろう、その音楽的にプロフェッショナルじゃないけど、うんうんうん、なんか新しい楽器を手に持ったら何ができるか可能性を探る、うん、そうそういう感じ、その作業を人とやるみたいな、うんうん、あ、そうで、それをみんなで集まってやるっていうのをめちゃくちゃやったの、俺ら若い頃ああいうのめっちゃやって、 あのシーンが、だからそれこそさ、前あのまこちゃんのバーベキューでオーティスの店長とかの話だったけど、ああいうのやってるのよ、レイブ行ってレイブの方でみんなでこの水楽器であれしたっていうか、もうレイブ世代だよ俺たちで、レイバーだったからさ、あだからもうだからもう懐かしくて、マミと二人でもうキュンキュンするね、あれやったやった、ああいうのやったよねとかって言ったら、やったなーつって、ああいう風だったな俺も若い頃って言いながら、もうあれですよ、だからあのちょっと悪かったあのおじさんとか、俺も昔は悪かったからよみたいな感じの、もうなんかもうこういう感じになって、俺はでもあれね、俺の中で得た結論があって、まあそれこそほら俺たちはほら万博もあってっていうのもあったんだけど、 あれを多分失われた民族性のこうなんだろう、怪奇願望だと思うんだよね。日本ってほらさっきも言った通りさ、ポップスにも日本の楽器入らないじゃん、もうポップスもういわゆるその輸入したもので作ったポップスになっちゃってるから、そういうのでなんか失われちゃった日本の民族性っていうのをなんかいろんなところの民族楽器に求めて、民族楽器に行ってでも習えない、そのなんだろう、その源流に行かずにそのままこうセッションしてる感じっていうかな、うん、なんじゃないかなとかって思うんだけどさ、うん、でああいうのみんなやっていくうちに突き詰めたくなるんだよね、あ、何ができるかなっていう状況から本当は何ができるんだろうっていうところに行って、みんな帰っていくんだよね。だから、あれを経て俺は、だからジェンベ叩きになったからさ。あれやって、じゃあ俺も買ったんだよ、いろいろと実は。俺もディジュリドゥ買ったりとか。これね。そう、とか、あの、マダールっていうあの、なんだろうね、パキスタンの太鼓買ったりとか。はいはいはい。いろんなやつを試して、やっぱりジャンベだなっつってジャンベに行って今にたどり着いてるから、なんかすごく懐かしいんだよ、黎明期を見てるようで、からあのモグラさんもねめちゃかっこよくて、いやちょっとね、あれだからさ今度やろうよ、ああいうの、たまこちゃんだからピコピコやってるじゃん、今回の収録の中で、うん、ちょっと話せたらいいなと思ってたのは、うんうん、俺と UFO さんのデュオ、そうそう、それやろうよ、俺も思ってたのやろう、やりたいなと思って、絶対面白くなる、絶対だから、なんか割とお互いミニマル好きだし、そうだね、もういろんなもの好きだから、これでも楽しいと思うよ、うん、おもろいと思う、そのできればなんかその場の空気感で変えていく、うんうん、いいね、インプロだけどミニマルにしよう、分かる、まあ、俺なんかめちゃくちゃディアしたくない、うんうん、
ちゃんとこう、そうでビート感のあるでまた構成感のある感じね。構成感いいね。おお、なんかめっちゃやりたいですよ。やろうやろうやろうよ、ね、絶対面白いと思う。なんかまあよく UFO さんが言うのは、うん、そのアフリカの音楽は意外とミニマルの、いやもう超ミニマル、源流、うん、源流じゃないの、超ミニマル、なんかミニマルですよ、本当に。これ伝わるかな、だからだってほら、なんていうの、ワンツースリーフォーじゃないからね、アフリカの音楽って。そうですね、だから刻みだけがあるっていうかさ、16だったら16の刻みだけがあって、その中でフレーズが、そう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 、だからダッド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 って歌ってる人もいれば、パッピリパッパッピリパッパッピリパッパッピリ、重なるんですね。そう、ずっと重なってた時にこう1じゃないところっていうかな、なんか、そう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 、なんか刻みだけがあってぐるぐる回ってる感じっていうかな、どこが最初なのかはもうあんまり関係ないっていうか、それが一番気持ちいい、そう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 、どこで回ってお互いが聞こえてるから、お互いの関係性だけっていうかな、この人のビートの上で私はこう乗ってるっていう感じ。それってただの炎天下のテクノだから、そう、あれ多分ねテクノなんだよ、多分テクノだと思う。いやまあでもそういうのあるんだよ、だからずっと踊り続けようと思うと、もうこう踊るかね、こうなんかアフリカンダンス踊るかは別としてもうだからテクノと一緒なんだよ、やっぱダンスパーティー、一番最初のダンスパーティーだからさ、そうなんだね、うん、じゃあ踊るの好きな人たちじゃん、うん、すごい好きだ、結局は結局はだから音楽になってて踊ってるからのやつだね、やっぱり。ジェンベ叩くときに、音が3つあるんだよね、ジャンベってさ、うん、一番低くドーンと真ん中のドトーン、まあ要はこうコンゴとかドーンと、うん、カッてクラックね、うん、クラックドントンカッとかって言うんだけど、例えば僕らだとカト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 とカッとかって表現するんだけど、うん、向こうの人はパリにパリにパリにパリカリニカキニカキニカキニニキニニキニニとかクリニキニクリ銀ちっちゃ、銀ギリタ、銀ギリタ、ギリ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 かみたいな感じで、人によって違うから。ああ、そい、まあそいつ次第。そう、もう先生によって違うから。ああ、面白い。そう。だからパレにパレにパレにパレだってよ。お前わかんねえやつだなみたいな。そのわかんない。わかんねえ。それでパレにパレにってのは何でしょうかみたいな。初めて聞いた。そう。パレにはちょっとみたいな。銀ちゃん、ギリちゃん、銀ちゃん、ギリちゃん、銀ちゃん、ギリちゃんがだってば、みたいなことが言われるんで、ね、銀ちゃん、ギリちゃって、ちょっと僕は分かんないですけど、みたいな。撮れたのが良かったですか。もう一回行きますね、収録。もう一回やっても全然いいですよ。まだ喋りたいこといっぱいある。まあ、そんなに喋ってもしょうがない。ね、うん、言いたいこといっぱいあるですもん。ほんと一回閉めますか。閉めますか。閉めましょうか、じゃあ。もう相当喋ってると思うんですよ。ね。喋りっぱなしですみません、なんか。っていうか、まあなんか、これ終わらして、ちょっと飲みに行きたいですよね。うん、飲みましょうか。ね。でも、でも俺ちょっと4時起きだから、あんまり遅くまで飲めないけど、まあまあ、もう一杯行こうよ。まあ、9時、10時。でもいい。じゃあ、閉めますか。閉めましょう。今回はありがとうございました。いやいや、いろいろ。すみません、なんかもう喋りっぱなしで。で、初めてですもんね、なんか、その、ガチプライベートというか。そうだね、いつもまあ、うん、よくいつも大体仕事でね、あれ、ね、うん、イオさんまたね、遊びに行きましょう。遊びに行きましょう、ぜひ、ね、うん、よろしくお願いします。一緒に飲んで飲んで飲んでましょう。っていうかまあとりあえずデュオもやらなきゃいけないしね。いやー、ライブやりたいっすね。やりましょう。それ収録できたらもう一つバやろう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 、ね、だからもちろんギターも弾いてピコピコもやって、ピコピコもやって、ピコピコもやって、
まあ、でもそれもやりましょうね。やりましょう。じゃあこの辺で終了しましょうかね。はい、週刊送りのもこと、今日のゲストはパーカッショニスト、UFO さんでした。全米ホラー、それにします。そう、全米ホラー、全米ホラーでした。どうもありがとうございます。ありがとうございました。週刊オカリナマコト、今日のゲストは則武亮先輩です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今日一回もそれ言ってないんですけど。そうだね。そう、収録が1月7日の土正月ですけど、飲みますか、とりあえず。はい。もっと苦かった気もしますけど。うん。美味しい美味しい。